こんにちは、なかぽんです。前回補修したレバーのホルダー、なかなかうまくできたんですが、思想から帰ってきてラクーンコンポを収めようとしたら、折れた。修理したその日に継ぎ目から折れてしまいました。私の技量不足もありますが、一番負担のかかるところなので、プラリペア以外の補強も加えて、新しい方法を試してみようと思っています。前回使った型を再利用して、ホルダーの上部を一塊で作り、下の部分と合体させる予定です。それでは作業計画を説明します。まず前回はプラリペアはこう描いていましたが、実際にはもう少し大きくカバーできていました。新しく作らずにこれをそのまま利用しました。枠型の部分にプラリペアを一気に流し込んで固めます。次にこの型を反転させて固定したら、プラリペアの余分な部分をカットして、型枠の部分にプラリペアを一気に流し込み固めます。プラリペアが固まったら、土台を1ミリ残してカットします。それから元の土台を2ミリ残してカットします。接着剤をつけて、2つを合体させて、接着剤が乾燥したら、ホッチキスの針をへの字に切って、ハンダごてで埋め込んでいきます。最後は、跡を鳴らしたら完成です。では、実際の作業をご覧ください。どうぞ。
よかった。